でけえぞ。ここでビッグフィッシュ。でけえねこれ。メス。うわ、まだこのサイズがいるの。熱いの来たぞ。これはいいね。今日が負けた。まあ大したもんだね。取れてね、ちぎれないという。先があったらいいな。40分の経過、こんだけ。できる。1、2、3、4、5匹か。まあ、メスと、でっかいメスと、でっかいメスと、なんか大きいな。ちっちゃいのかな。オスやったらこれぐらいないかな。